第2回フェスゲン最強ディフェンダーは俺だ選手権後編というわけで皆さんこんにちは、こんばんは、レッドだよーというわけでね、はい、やってきました。いよいよ最終回でございます。本日ね、優勝者が決まるということでございます。前編中編と見てない方はしっかりと前編からぜひね見ていただきたいなと思います。それではやっていきましょう。はい、最後ね残った答えはまあ赤属性の子たちなんですけど、ロビンちゃん、キッド、ヤーソップ、そしてなんだ、ブリュレとブルックか、そんな感じですね。やっていきましょう。まあ、トップバッターはちょっとロビンちゃんでね、いきたいなと思います。さあ優勝は誰になるのか皆さん予想しながら、見ていてほしいなと思います。優勝したいと、イエー、時代というわけで皆さん行きましょう。よろしくお願いいたします。ご紹介ください。レッツバウンティー、ライデン行きましょう。よろしくお願いします。あなたたちの知らない闇がある。はい、よっしゃ、とりあえず防御力をカチカチにガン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 仕上げていかないといけないと、いうことでございます。そしてですね、エリアの中に一人の場合ですね、味方がいないときは、1残るという特性があるので、それを盛大に活かしていきたいと思いますね。よろしくお願いします。行きましょう。どうしようかな、 B でいいかな、どうする、とりあえず俺取るか。 OK、 了解。ここ取ってもって、で防御力上げたいんで、ちょっとね通常軽めの、ちょっと、でもゾロ君とか叩いないし、割といいかも、もしかしたら。とりあえず、溜めた。ちょっと、いけ、C 入りましょうか、これはね。入りましょう。今行きます。おにぎりゃー。はい、オッケー、ここからの、スラロームバイン。あ、オッケー。これでっか。もうこれ多分、もうこれ、もう防御マックスですわ。これは。オッケー。で、ちょっと、裏取りはちょっと俺、降りていく？嘘、550貯めてほしかったかも。ありがとうなんやけどね。じゃあ、ここですね。オッケー、やります。ちょっと待って、通常どんなやったっけ？練習しよう。ワン、ツー、オッケー。ワン、ツー、はい、オッケー。思い出そう。よし、守るぞ。俺は守るぞ、絶対に。ここからの、スラローム、バビーン。中入っとけ。はい、オッケー。なんでダウンしてんの？意味わからへんねんけど。なんでダウンしてんの？みんなそっち行くん？じゃあ俺取りに行くで。さすがにそれは取りに行きますよ。さすがに悪いけど握るで、それは。なんかおもろいな、この図。めちゃめちゃおもろい。これ一人で抜き切ることできるんちゃうかな。抜けそうですね、これこのままやったら。どうですか？あ、キングか。いや、ワンチャン多分抜けるで、これ普通に。いける。頑張ろう。いける。いや、抜こう。抜いてまい。でっかちゃん。はい、ジャストで入る。無理なんで、これもうやろう。これはもうこれやっとこう。オッケー。大丈夫よ。素晴らしいと思いませんか？皆さん、これは。素晴らしいですよね。この角度。あ、いやお前、それは反則やろ。どう考えても反則やし。ほで、後ろあれみんないいんかったっけ？ちょっと待って。マジ？あそこ立ってても吹っ飛ばされるんですか？聞いてないんですけど、僕。ちょっと、オレンジは150溜めへん？一回、ちょっと。一回溜めへん？一回溜めません？ちょっと一回溜めないですか？ 150%。どうしようかな。裏はまあ俺見るけども、それはさすがに見るんですけれども、あー、怖い、じゃあそれ、あー、3しか食らわないんですけど、ただ、これは、ちょっと待って、あ、ジャストで入った、危ねえ、スラロームバイーンで、いいんですよ、ここは別にいいんですけど、じゃあ、ワン、まあ、ボットやな、これ、完全にボットやな、これな、俺全然死ぬ、あれないわ、死ぬすべないわ、逆に言うと、これ全然大丈夫、ボットって二度目するんや、これ、ワン、ツー、それ、まあ、じゃあもうほっとこ、もうほっといて、行くしかないんだけど、いや、行くよ、じゃあ、俺握る、ワンちゃん、わっはっはボットがいてよかったね、的にね。ちょっとこれは、ちょっとどうですか。はい、じゃあ行きましょう。よろしくお願いします。邪魔だ、てめえら。はい、というわけで、お願いします、キッド。やっていきましょう。まあ、さっきの試合はちょっとまあ、審議ですよね。しかしまあ、突っ込みどころ満載の試合やったね、さっき。マジでクソおもろかったんやけど、いろんな意味で。それじゃあここ取ってさ、まあ、あえてね、オールグリーンだったんです、今回ね。ってことはもう、お願いします、キッド、チャンスですよ。これ優勝のチャンスですよ、逆に言うと
ね。来ましたね。来ましたね。これはどっちの街道だ。これどっちの街道だ。オッケー。まずは通常に合わせて、グーパーン。じゃあ、ハイブッドレー。帰れー。帰れー。で、とりあえずですね、今度ですね、ナイスなんですけど、ちょっとじゃあ任して、いや、任せれへんか、さすがに。あ、これいけんちゃうかな。これいけんちゃう。ワン、ツー、スリーの、おはは、振動状態残ってんの、でっか。ありがとう、キング。はい。で、ちょっと降参ゼロにいときたいな。降参ゼロにちょっといときたいな。ちょっとね、どうないしましょう。あ、まあ、死んでさ、おるんで、じゃあ任せようか、それは。任せて、で、ちょ、C ために行こう、一回。ちょっとさすがに C ために行こう。あ、裏行った？行ってないな。あれ、何してる？何してる？いや、もうとりあえずここ行くか。とりあえずちょっとここからグーパーちょ、ワンパーウォーよいしょー、一陣一カバー入ります。もう入っちゃうか、それ。もう入っちゃおう、入っちゃおう、入っちゃおう。入っちゃおう、入っちゃおう、入っちゃおう、入っちゃおう。オーケー、オーケー、オーケー、ここからぶっ飛べー、中入っとけー。いや、これはしょうがない。もうこれはもうしょうがないんで。おー、なんかめちゃめちゃいい感じ。ゴトリいけんちゃう、ワンチャン。ワンチャンいけんちゃいます。おー、じゃあそれ入ってー。オーケー、オーケー、大丈夫、大丈夫、大丈夫。俺にぶっ飛ばしっていう術があるから。はい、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 はい。ワンからの、オーケー、ここからのグーパーン、ちょ、オーケー。いや、ゴトリで、待って、これきっとマジで優勝じゃない？ガチで優勝じゃない？これほんまに。これで5取ったら俺ガチで優勝やと思う。あ、ぶっ飛べー。それははい、聞きますよ。全然大丈夫。あー、5取れへんかったけど。あー、みんなお帰り、お帰り、お帰りと、お帰りと、お、ジャスライトけ。オーケーオーケー、ワンで、オーケーオーケー、大丈夫。じゃあね、じゃあね、ワン、ツー、スリーと。はいはい、めちゃめちゃ頑張っとる。かからのグーパー、ワンパンセ。うわー相手のブースト来る。これはいかつすぎる。ちょっと、ワン、ツー、やばいやばい、ここぶっ飛べ。おいしょー。オーケーオーケー、ワン、あー、優勝候補まで行ってたのに、ごめん。これはまずいっすね。いや、もう最後はちょっと円まで行きましょうか、さすがにね。さすがに行っときましょうか。オッケーオッケーオッケー。じゃあ、とりあえず、じゃあ、ちょっと待って、これね、一回ね、ここワンからの、とりあえずここ8割以上しとかなあかんねんけど、ここからの、とりあえず、一発いっとけーで落としたほっといて、C 旗握る、今回火使ってた、オッケー、降参勢行った。いや、先に C やな、先に C、先に C、絶対先に C、これは。オッケー、先に C 取って、一陣は多分ブルックいるでしょう、大丈夫でしょう。なので、ここで、とりあえず、ちょっと待ってね、いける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 。降参勢行ったっていうことは、一陣に俺が、帰ったか、危ない危ない危なかった危なかった。一陣は任せるしかないでしょ、それ。どう考えても。降参勢行く、いや、もう行こうか、これ。ぶっ飛ばそう。いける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 。ワンパンセ、はーい、オーケー。だから、はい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 、ナイス。でもこれはちょっとエンマが最後出てもうたから、ちょっと。と悔しいな、キッド君な。めちゃめちゃ頑張ったけどな、MVP ありがとうございました。はい、じゃあ行きましょう。よろしくお願いします。はい、お次は、ヤソプ行きましょう。ヤソプもね、マジダッシュフローガンガンつけまくったら、あ、いますね、ゲッターね。まあ、オリンちゃんにつけるのとか、マジで俺ベストな気もするけどね、ゲッターモードでも握られへんっていうのが強いよね。行きましょう。だから状態以上でしょ。まあ、オリンちゃんの燃焼とか、多分それ以外はね、だからエンマと相性いいかもね。あの、裏、見てあげてほしいかも、エンマくん。あ、ちょっともしかしたら、もしかしたら見てあげてほしいかもしれへん。どうしようかな。とりあえず、まあ、俺、まあ、守ってるけど、とりあえず守ってんねんけど、来ましたね。あ、プルルルルルどこ行った、降参勢行きましたね。一陣行きましたね。ちょっと待って。どうしよう。二陣取りに行こうかな。ワン、ツー、スリー。オッケーオッケー。ワン、ツー、スリー。はいはいはい。オッケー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 。ナイス。ワン、ツー、スリー、フォー、ファイブ、シックス、セブン。ない？降参勢行きまくるね。ちょっと一陣ちょっとかわいそすぎひん。ちょっと俺見に行こうか一回。さすがに。さすがに見に行くわ。大丈夫かな。この、プルルルルルオーケー。ダッシュフのデカスンギーからの、あ、どこ狙ってる？あ、貫通弾ちゃうけどね。あぶねー。ワンからの、オッケー、来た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 、オッケー、ジャス、あー、握ると思ったね。それは握ると思ったね。ちょっと待ってや。いや、大丈夫。ちょっと待って。あー、ちょっと、うわ、こう、ワンからの、ここから、ブルルルルル、オッケー、ここから、お、ポー、オッケー、オッケー、まあ、めちゃめちゃ守ってるんですけど、めちゃめちゃ守ってはいるんですけど、ジャストで入る。はい、ダッシュのデカスンギデー。で、こう、ワン、ツー、スリー、フォー、ファイブ、シックス、セブン、エン、ナイテン。無理ですね。とっつかくらったら終わりですね。これ、ワンパンセー、オーケー、ぶっ飛ばせー、えい、えい、えい、中入っとけー、こうダウンして、いや、でっかでっかでっかでかすぎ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 、うっとけー、プルルルー、はい、ダッシュフノー、ダッシュフノス、ダッシュフノス、はい、ちょっと中入っとけー、うー
パオーオーケー、ワン、ツー、スリー、フォー、ファイブ、シックス、セブン、ナイン。あ、じゃあ、スライデー。うわー、ごめん。いや、でもこれはいける、これはいける、これはいける。いや、ちょっと待って待って、これ、1からのここからの、パオーあ、オーケー。え？なんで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 ここジャスト入っとけ。え、なんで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 、ちょ、待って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 、一発当てたから絶対いけたと思ったけど、ナイス、読み通り。なあ、こっち向いてるやん、なんでこっち向くん。今逆向いとったやん、絶対絶対逆向いとったやん、今高山勢行ったやん。どうしようこれ、あのおりんちゃんしばこか一緒に、うん、行こうか、行く、これここがオッケー、行っとけ、当たれ、でっかい、でかい。いやー、ちょっとそれは助けてあげたいけどね。ワン、ツー、スリー、フォー、ファイブ、シックス、セブン、ナイン。あ、無理だった。え、ここからの、ワン、ワン、パンセ、ジャストライトケー。うわー、耐えてる、耐えてる、耐えてんねんけど、耐えてんねんけど、ちょっと待ってな、ちょっと待ってな。いやー、これ、どうしよう、どうしようか。あれ、いけるかな、いけるかな。いや、これね、これね、おりんちゃん、普通にチョーンって落とせると思うんですよ、これ。うん。オッケー、あ、いける。いけ、あー、オッケー、でかすぎ、でかすぎ、高すぎ、ちょっと待って。いやー、これ入って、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 これ回避待って、パーンからの、中入っとけ、ワン、ツー、いや、もう握るしかない、握るしかない、握るしかない、あ、取ってくれてる、取ってくれてる、取ってくれてるけど、いやー、オッケー、ありがとう。え、ちょっと待って、ヤソプ3分耐久した、もしかして、え、ワンちゃんワン、はい、じゃあ行きましょう。よろしくお願いします。お次は、ボイルーレちゃんでございますね。よろしくお願いします。ドラム塔なんで、どうしようかな。まあ、最初とりあえず一陣に鏡を置くか。そうですね。で、あとは、C 型150貯めてもらったら、そこに鏡を置いて、あとは一陣二陣のフォローで行きましょうか、これね。で、ここら辺に鏡を置いといて、で、俺がとりあえず、二陣の方を温めていくと。はい、そうですね。あれあれあれれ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 あれれれれれ、なんかやってる、なんかやってるけど、これどうする、これどないします、どないしましょうか。逆にじゃあもうこれここに鏡置いて、で、俺が一陣に帰りますわ、じゃあね。はいはい、帰ります帰ります。オッケーオッケーオッケー。で、これ鉱山勢がもし来るもんならですよ。もう来るもんならですよ。もうこんなん、ここが帰れ。はいはいはい。バイバーイ。あれ、あの人ダッシュ風のやから。で、俺、いつでも二陣戻れるからね。任しといてよ。鉱山で使ってくるかな、来へんかな、もう二陣行ったら俺がぶっ飛ばしに行くけどね。全然行くよ。俺も、任して、こういうところでぶつよね。で、C 旗をとりあえず取れたら、後で C 旗に、まあ、置きに行きたいんですけど。やってるやってる。はい、やってるやってる。ちょっと待ってな。これね、どうしようか。一陣とりあえず守らなあかんから。大丈夫かな、大丈夫か、あれ。2対1やから大丈夫やで、さすがにな。大丈夫やんな。大丈夫やんな、ちょっとなんか怖いぞ、あれ。怖いぞ。吹っ飛ばそうか、俺。吹っ飛ばしに行こうか。俺今行けるで。俺今行けるで。行こうか。どうします？やばそう。大丈夫かな。いや、まあ俺全然もうそれは、この、あ、うわ、こうへんのんかい、こうへんのんかい、それ。最悪やないかい。最悪やないかい。こうジャスト入って、ワン、ツー、スリー。ウィーヒヒ、上からの、ポー、はい、オーケー、ナイス。ジャストで入って、危ない危ない危ない。ちょっとやめてやめて、やめてやめて。で、俺も、じゃあ握るわ。じゃあ、シアさんに握りますね。俺もここに鏡置きますね。はい、もう握ります、握ります。もうガンガン握ります。はい、ワン、ワン、ワン。はい、全然 OK。もうガンガン握っていこう、こんなもうガンガン握っていくしかないから、こんなもう、ワン、ツー、はいはい、オッケー、ワン、ツーのスリー、ワン、ツーからの、はいはい、もう握るしかない、これもう握るしかないで、何やったら、あ、二陣取れそう、何やったら二陣取れそう、オッケーオッケーオッケー、こう取っちゃおう、取っちゃおう、取っちゃおう、で、ガンモルキ突っ込んでくれたら、はい、帰れあー、初期旗でなんかスキル使ってるで、オッケー、ここ任せてくれ、ワン、ツー、はい、ワン、ツー、オッケーオッケー、オーケー、はいはい、裏取りで、裏取りで、裏取りで、裏取り大丈夫かな、俺ここも任し任しまして、俺どこに置いてたっけ、俺多分 C 型に置いてたやんな、多分 C 型に置いてたと思うんで、吹っ飛ばないんでね、ただこの状態異常だけはちょっときついんで、あー、オーケー、これだけ、これだけ耐えてくれ、俺耐えてくれ、耐えてくれ、うんうん、うわー、耐えてる、耐えてるならば OK でー、よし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 、待ってや、いや、 OK、 ここワンからのここジャストで入っとけ、ここここ、帰ってくれ、帰れー、あ、やっぱ死ぬー、危ない、ワン、ツーのスリーと、ここ、あー、死んだ、いや、でもこれはマジで十分な仕事した、ほんまに十分な仕事したと思う、ガチで、あははは、スコアめっちゃ低いけど、いや、これはブルーレもめっちゃ頑張ったんじゃないですか、皆さん、どうですか、はい、ありがとうございました、はい、じゃあ行きましょう、よろしくお願いします、皆さん、いよいよ、すべてのラストになりました、長かったですね、3日間、というわけで行きましょう、ラストはブルックですね、
よっよっほほほほというわけでね、行きましょう。ガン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 、もうパッキョパッキョさせるだけなんで行きましょうか。でもね、ぶっちゃけまあブルクって最有力候補の一人じゃないですか、今回ね。ただでもさっきのブリュレちゃんだってめちゃめちゃ頑張ってたじゃないですか。はい、あんなに頑張ってるブリュレを今だかつて僕は見たことがないと思いますね。なのでちょっと今回ブルクどうなるかわからないですけど、これ間違いなく詐欺ブーストがいっちゃおもろいんで、とりあえずパッキョ1パッキョしてくれ。えぐい、ちょっとここからの、当たらへんのんかいと。当たりましたね、ありがとうございますね。はいはい、パッキョパッキョパッキョ、オッケーオッケー、パッキョパッキョ、はいパッキョ、はいパッキョ、はい素晴らしい。行ってってくださいそれ。あ、ちょっと待って待って待って、何銃誰、オーケーオーケーオーケーで俺貯める。ここはパッキョせ、はいオーケー、はいオーケー。ちょっと待ってな、ワンツーオーケー、中で入る、はいここ、はいはいはい、ワンパーン。あー強いわマジで。そんなんもういくら撃たれても構いません言うて。はいはいはい、ジャストで入る、はいオッケー、はナイスウルゴランティーラッシュ、オッケー、さあ来い、さあ来いよ、さあ来いよと。オッケー、じゃあここ一回ね 150% 任せちゃいいのの。当たるか当たるか、そんなもん当たるわけなくて。ちょ裏来てへんこれ、大丈夫、裏まだ来てないか。オッケーですね、はいはい、ナイスナイスで、とりあえずねそこ貯めてもらって、いや、いち早く 150% にしてほしいなっていうお願いがありますね、それね。行きましょうか。うん。行きましょう、僕が行きましょう。あ、パッキャオセ。あー、オッケー、なんか入ってこう。ワン、ツーの、スリー。あー、お願いしましょう。それはお願いしましょう。裏は知らん。あ、裏はもうお願いしよう。じゃあ、俺じゃ次そこ貯めるから、ちょっと裏取り注意していいですか、これ。危ないね、さすがに、さすがに、さすがに。パッキャオセ、パッキャオ。お、これ凍ってくれ。はい、ナイス、パッキャオ、ありがとうございます。これどうせブス来るでしょ言ってね。ここら辺で、パッキャオ、はい、オーケー。ワン、ツーの、おー、いいですね。はい、避けたということは、避けたということは、パッキャオ、はい、こういうことですね。こういうことなんですね。ここでもう行っちゃいます?もう一パッキャオ行っちゃいます?行っちゃいます、もう一パッキャオ行っちゃいます、行っちゃいますかこれ、行っちゃいましょう。で、ブーストが来るといいですね。ワン、ツー、スリー。はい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 。で、ちょっとでも溜めながら、オッケーオッケー、ここ、あー、残波で行かれるけど、これ取り際ワンパンですね。間違いなくこれは。任せてください。行きましょう。からの、ワンパンは無理?いや、行けますね。これ、あ、いけました、あ、大丈夫ですね。じゃあね。あ、OK ですね。ここ僕がジャストで入ります。で、取っちゃおう、取っちゃおう、取っちゃおう。はい、OK、OK。全然ゲームが10人やから。強すぎ。強すぎる。やばい。やばい。ちょっと待って。大丈夫か、大丈夫か、最後。俺が最後、パッキャオせ。はい、OK。安定で強いですね。安定で強いですね、ブルクが。ありがとうございました。はい、というわけでね、無事に全部終わったんですけれども、皆さん、どうでしたかと。前編、中編、後編と、合計15体のフェスゲンディフェンダーたちがね、暴れまくったんですけれども、皆さんの優勝はありますでしょうか。うん、1日目の中やったら、誰、フランキー、トレーボルとか、なんかね、ジンベーとかなんかいっぱいありましたけれども、さて、優勝を決めないといけません。もうめちゃめちゃぶっちゃけね、ぶっちゃけ迷ったんです。ほんまに。めっちゃ迷って、ちょっとどれにしようみたいな。というわけで発表しましょう。第2回、フェスゲン最強ディフェンダー、俺だ選手権優勝は、ドゥルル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 ルブルック、いやもうこれはもうしょうがないかな。あー強すぎたね、ブルックはね。やっぱもう強いわ、こいつは。やっぱもうちょっともう王道すぎてちょっと申し訳ないねんけど。いや、ブルックなんかい、普通やないかいって言ってる人もいるかもしれないですけど、ちょっと申し訳ない。これは強すぎる。敵さんが来れば来るほどめちゃめちゃ活躍できるディフェンダーなんで、ほんまに、ガチで強いかなと思います。ぶっちゃけね、今回のあれにすると、やっぱフランキーももちろんね、もちろんすごい活躍ぶりやったんですけれども、もうなんか自信っていうか、もうかかってこいよっていうなるんですよ、ブルックってぶっちゃけ。で、あとね、こうジンベイもすごい良かったんですけど、まあ、ちょっとね、やられかけたっていうか、危なっか
かしいなっていう瞬間もあったんでね。まあちょっとステージとかにもよるんですよ。もちろん味方とか、そのマッチとかにもよるんですけど、ただもうにしても左右されない安定性っていうかね。まあ、敵さんが来ない方は暇になるだけなんですけど。はい。なので今回はちょっとブルックでいいかなと思います。なので第1回優勝が鬼ルフィで、で、第2回優勝が鬼ブルックと、もう鬼ヶ島鬼ヶ島ですね。はい。というわけで第3回はまたしばらく後にはなりそうですけれども、またフェス限ディフェンダーが増えたならば、その時にまた第3回をやりたいなと思います。はい。というわけで本日はこれにて終わりでないと思います。皆さんはここまでご視聴くださいまして、ありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。See you!